ごめんなさい。すぐ帰るつもりで。少女は雨に濡れて震えながら、俺の顔を恐る見上げた。少女は落ちた米粒を拾い集め、袋へ入れているようだ。こんな大雨の中で米拾って、どうしたの？ママ、元気がなくて、お米好きだから食べれば喜ぶかなって。見れば、袋にはほんの少しの米粒が入っている。落ちてるものだったら、泥棒じゃないと思って。ダメ、だった。いや、大丈夫だけど。地面に落ちた米を拾って母親に、一体どんな家庭状況なのだろう？とにかくずぶ濡れのまま放っておけない。このままじゃ風邪ひくよ。うちにおいで。そしてこの日、俺の運命は、大きく変わることになったんだ。俺は32歳の会社員兼、週末農家として暮らしている。両親は亡くなり、祖母に育てられた俺はおばあちゃん子だった。祖母が亡くなってからは田んぼを大切に受け継ぎ、お米作りに打ち込んでいるんだ。平日は中小企業の営業職で働き、週末は土いじりに精を出す。今日も朝早く起きて、田んぼの様子を見回ってから出勤する。足元がまだ少しぬかるんでいるが、水の張り具合は問題なさそうだ。これで大きく育ってくれれば、今年も美味しい新米を届けられるはず。車に乗り込み、少し泥のついた長靴を脱いでから会社に向かった。おい、お前今朝も田んぼ行ってきたのか？ちょっと気になって。さっきまで泥だらけでしたよ。朝のデスク周りは資料が散らかっていて、俺は急いで整理を始める。お前、本当に二足のわらじで大丈夫か？無理してないか？すみません、ありがとうございます。仕事も畑も好きなんです。牛田さんは口調こそぶっきらぼうだが、本当は面倒見がいい人だと思う。何かあったら相談しろよ。困った時は助け合いだ、いいな？俺は笑ってうなずき、パソコンを立ち上げながら今日のアポイントを確認した。俺は夜、家に帰ってからも祖母の写真を見ては、もう少し頑張ろうと思っている。ばあちゃん、人に親切にしろって言ってたよね。俺、ちゃんとできてるかな？ふと胸に広がるのは、誰かと一緒に生きていきたいという小さな願いだ。翌朝、俺は少し早めに会社へ行き、資料の整理とメール返信を片付けていた。牛田さんが出社してきて、デスク越しにこちらをちらっと見た後軽くうなずく。いいぞ、その調子だ。営業の資料、整理上手くなったな。俺は恐縮しながら笑い返す。この人の一見厳しい言葉に助けられている気がする。ありがとうございます。牛田さんがアドバイスしてくれたおかげです。そんなちょっとしたことを喜びながら生きていた俺に大きな変化が訪れる。それから数日後、その日は6月のやけに蒸し暑い夜だった。帰宅時に夜空を見上げると、まるで空から滝が落ちるような大雨。家の近くの精米所を通りがかると、敷地の片隅で小さな人影がしゃがみ込んでいる。近づいてみると、まだ小学生くらいの女の子だった。少女は落ちた米粒を拾い集め、袋へ入れているようだ。こんなところで何してるの？少女は雨に濡れて震えながら、俺の顔を恐る見上げた。ごめんなさい。すぐ帰るつもりで。声はか細く、雨音の中にかき消されそうだった。こんな大雨の中で米拾って、どうしたの？ママ、元気がなくて、お米好きだから食べれば喜ぶかなって。俺は思わず胸が痛くなる。見れば、袋にはほんの少しの米粒が入っているだけらしい。落ちてるものだったら、泥棒じゃないと思って。ダメ、だった。いや、大丈夫だけど。地面に落ちた米を拾って母親に、一体どんな家庭状況なのだろう？とにかくずぶ濡れのまま放っておけない。このままじゃ、風邪ひくよ。うちにおいで。でも。
少女は警戒している。当たり前だな。あ、俺、一致って言って、米を作ってるんだ。ほら、これ、俺。そう言って俺は精米所に貼られた米農家紹介の写真を指さした。少女は写真と見比べて、あ、同じ人だ。と指をさす。うちに米がたくさんあるからさ、それをあげるよ。だから、落ちている米はやめときなよ。いいの？あ、君の名前は？少女はうつむきながら、ぽつりと自分の名前を名乗った。私、ミオンって言います。大きな瞳に不安の色が浮かんでいて、なんとか安心させたかった。そっか、ミオンちゃんか。綺麗な名前だ。気に入ってるの。そう言ってミオンは笑う。少しは警戒が解けたみたいだ。とりあえず、雨がひどいから家に移動しない？大雨に打たれた細い肩が見ていられず、俺は提案する。わかった。そう言って俺たちはずぶ濡れになりながら、走って俺の家に向かった。いや、突然の雨だったね。家に着く頃には、俺もミオンもびしょ濡れ。ミオンにバスタオルを渡す。とりあえず、これで拭いて。ありがとう。と言っても、見知らぬ少女を家に置いておくわけにもいかないな。そう思って、早速米の準備をする。わ、本当にお米たくさん。はは、だろ。驚くミオンに俺は少し誇らしげに笑う。よし、ミオンちゃん、これ持ってお家へ車で行こう。そんなにいいの？言ったろ？米はたくさんあるんだ。雨の夜道を慎重に運転し、車内でミオンと少し話をする。ママって、どんな人？すごく頑張り屋なんです。でも、それで最近疲れてるみたいで。ぽつりぽつりと語る彼女の表情を見ていると、いろいろ事情があるようだ。やがて、ミオンに教えられたアパートの前に着いた。ミオンがドアを開けると、中から疲れ切った女性が顔を覗かせる。ミオン、こんなに遅くに誰と、大丈夫なの？その声を聞いた瞬間、俺は彼女が相当無理を重ねていると感じた。こんばんは、一致と言います。精米所でミオンちゃんを見かけて。まさか、この子がご迷惑をかけてしまったんでしょうか？すぐに頭を下げる彼女は、少し痩せていて目の下にクマが浮かんでいる。いえいえ、全然。それで、こんな大きな米袋まで、これは一体。雨の中、俺は40キロの米袋を抱えて玄関まで運んだ。あ、これよかったら食べてください。でも、こんなたくさん受け取れません。申し訳ないです。ミオンは困ったように俺と嫁子さんの顔を交互に見つめている。実は、兼業農家なんです。うちにはお米がたくさんあるんですよ、ね。そう言ってミオンに振る。お米たくさんでびっくりだった。もう、置き場に困っているくらいなので、もらってくださると助かるのですが。そういうことでしたら、でも、本当にいいんですか？はい、ぜひぜひ。そう言うと、彼女は戸惑いつつも受け取ってくれた。本当に、ありがとうございます。どうお礼を言えばいいか。その瞬間、ミオンが嬉しそうに微笑み、小さくお辞儀をした。どこか寂しげだった瞳が、少しだけ輝いて見える。私、米子と言います。お名前伺ってもいいですか？俺、一致です。また何かあったら、これ名刺なんで、連絡くださいね。ありがとうございます。雨音が窓を叩く中、俺は二人に小さく手を振って玄関を後にした。俺は土曜日の朝、いつものように田んぼの様子を見に行ってから家に戻った。玄関先に差し掛かると、何やら人の気配がする。ドアを開けると、そこには嫁子さんとミオンが立っていた。おはようございます。どうかしたんですか？突然すみません。
先日はお米を本当にありがとうございました。ママと一緒に、お礼を言いたくて。そう言うと、ミオンはそっと風呂敷に包んだおむすびを差し出した。手作りらしく、少し不格好だが愛情が詰まっているようだ。大したものじゃないんですが、もしよかったら。俺は思わず笑みがこぼれた。正直、こうしてわざわざ来てくれるなんて予想していなかったので、素直に嬉しい。わざわざありがとう。ちょうどお腹空いてたところなんです。よかった。穏やかに笑うミオンの顔を見ていると、あの大雨の夜に見た姿とは全然違う印象。とにかく中に入ってください。外は日差しも強いし、どうぞ。いえ、お邪魔するのも失礼かと。せっかく来てくれたんです。どうか遠慮しないで。小さなリビングに二人を通すと、俺は急いで麦茶を用意した。おむすびのお礼を言いながら、一緒に少し食べることにする。私、あまり料理上手じゃなくて、でも頑張って握りました。いや、すごく美味しいよ、ありがとう。お米、炊いたら甘くてふっくらして、娘と感動しました。自分が育てた米を褒めてもらえると、なんとも言えない嬉しさがこみ上げる。思わず顔がほころんでしまう。それならよかった。私たちには何もお返しできなくて。俺は軽く首を振った。見返りを求めてやったわけではないし、こうして仲良くなれたことがありがたい。ところで、普段はお仕事大変なんですよね。はい、日勤と夜勤をやってて。ミオンはうつむいて、寂しそうな顔をする。俺はその姿になんとか力になれないかと考えた。何か息抜きになればいいけどな。あ、そうか。俺、実は週末は田んぼで作業してまして。もし時間が合うようなら、今度、ちょっと見学してみませんか？え？田んぼ見学、ですか？はい。ミオンちゃんから、お米が好きと聞いていたので、気晴らしにもなるかな、と。ミオンの目がキラリと光った。どうやら何かに興味を惹かれたようで、俺をまっすぐ見つめている。行ってみたい、田んぼなんて、ちゃんと見たことないので。でも、私たちが行ってもいいんでしょうか？ご迷惑では？迷惑なんてとんでもない。ぜひ、来てください。嫁子は俺の家に大量にある米俵を見ながら、何かを考えていった。お手伝いとか募集していたりします？私、お米好きなので、関われたらいいなって。もちろん、大歓迎です。時給は高くないけど、お米をサービスします。本当ですか？じゃあ、一輝さんが良ければ、お願いします。そうして、嫁子がうちの田んぼを手伝ってくれることになった。じゃあ、次の土日にどうですか？田んぼを軽く案内できればと思います。はい、よろしくお願いします。わあ、楽しみ。こうして俺と親子の距離が少し縮まり、次の週末に田んぼで会う約束を取り付けた。大雨の夜に偶然始まった縁が、こんな形で繋がっていくなんて。なんだか心がふわふわして、不思議な気分だった。翌週の土曜、俺はいつもより少し早めに田んぼへ出かけた。手伝いに来る嫁子さんとミオンのために、道具の準備をしておきたかった。いつもの作業服に着替えて、トラックから荷物を下ろす。すると向こうから軽トラックが近づいてきた。おはよう、一輝くん。今日も頑張ってるわね。おはようございます。泉田さんも畑ですか？泉田は俺の農業の先輩。すぐ俺の田んぼの隣で農園をやっている。そうそう。朝採れた野菜を出荷するの。ところで道具多いけど誰か来るの？この間知り合った親子が手伝いに来てくれるんです。そっか、それはいいじゃない。人が増えると助かるもんね。そう言って泉田は軽トラで奥の畑へ向かった。俺は間もなく到着する嫁子さんたちを待つ。やがて小さな車が止まり、
二人が降りてきた。おはようございます。今日は暑いから気をつけてくださいね。ありがとうございます。農作業は本当に初めてなので。でも楽しみ。こんな広い田んぼ、見たことないよ。二人の様子を見て俺は微笑む。まずは簡単な雑草取りから始めるつもりだ。今日は軽い作業だけです。田んぼの様子を見ながら、雑草を抜いたり苗を捕食したりです。はい、頑張ります。私も手伝う。泥に足を取られながら、苦戦していたが、次第に慣れてきた様子。足がぐにゃってなるけど、なんか面白いね。でもすごい労力なんだなって思う。お米ってこんな風にできるんだ。汗をかいて一息ついたところへ、泉田がやってきて野菜を差し出してくれる。休憩して、冷たい野菜、よかったら食べて。トマト大好き。ありがとうございます。美味しそう。泉田が丸かじりしたのを真似して、米子もみおんも丸かじりする。甘くて美味しい。こんなに美味しいんですね。野菜は取れたてが一番美味しいんだよ。そう言って三人は女子トークで盛り上がり、意気投合したようだった。米子さんたちも大変だろうけど、無理せず慣れていってね。穏やかな空気が流れ、米子さんもほっとした表情を見せる。昼頃には作業を切り上げて、少し賃金とお米を渡す。今日の分の作業代です。大変でしたよね。こんなにいただいていいんですか？全然わからないことばかりで。全然。助かったし、またお願いできますか？ぜひ。そうして田んぼを後にし、帰り道にある地元のマルシェへ寄る。野菜や米を直売する屋台が並んでいて活気がある。派手な服装の人が、俺の米を選んでニコニコしていた。常連のルルだ。おねえ言葉を話す性別が不明の人だが、いい人なんだ。いっちちゃんじゃないの。またお米買いに来ちゃったわ。いつもありがとうございます、ルルさん。ここのお米は炊き上がり最高なのよ。まとめ買いするわね。すごい、人気なんだ。あら、あなたどなた？ビヨンです。ママと一緒に田んぼを手伝いました。ミオン、素敵な名前。あたしもね、昔、音楽、ピアノやってたのよ。ピアノ、私、大好きなんです。あら、そうなの、頑張ってね。じゃあ、いっちちゃんいただいてくわね。はい、また、お願いします。去っていくルルの後ろ姿をミオンはじっと見つめ続けていた。米子は少し困ったように笑っている。どうしたんだろう。そして俺たちはマルシェを後にして、別れた。早朝、俺はいつものように田んぼへ向かう途中だった。ふと街道を走っていると、前方でよろよろと歩く人影が目に入る。よく見ると、それは米子だった。米子さん、こんな朝早く、大丈夫ですか？慌てて車を止めて声をかけると、米子は顔色が悪く、呼吸も苦しそうだ。ごめんなさい、夜勤が終わって、急に力が入らなくて。そのまま倒れ込みそうな彼女を支え、車に乗せる。無理しちゃダメですよ。すぐ家まで送ります。ありがとうございます。本当に情けないです。車内では彼女の震える肩が気になり、そっとブランケットを渡した。アパートに着くと、ミオンが心配そうな顔で迎えてくれた。ママ、大丈夫？また夜勤だったの？ごめんね、ミオン。少し休めば大丈夫だと思う。部屋に入り、米子を椅子に座らせると、彼女は申し訳なさそうにうつむいた。そんなに掛け持ちしてるんですか？夜勤バイトを増やしたから、今月は特に。その目に涙が滲み始めた。娘のピアノの個人レッスン代がどうしても必要で、月に5万円は欲しくて。ママ、ごめん、
私がやりたいって言わなければ。しょんぼりうつむくミオンを見て、俺の胸は締め付けられる。私がもっとしっかり稼げれば、でも、どうしても生活がギリギリで。言葉に詰まる米子さん。夜勤に加えて、田んぼの手伝いまでするのは相当な負担だろう。もともとピアノは習ってたんですか？本格的に？はい、3歳の頃から続けてまして。3歳。今のミオンは10歳くらいだとしても、8年間も続けているのか。彼女の目から涙がポロリとこぼれる。ミオンは余計な負担をかけていると思い、気まずそうに泣きそうな顔をしている。それにしても月額5万円もかかるものなんですか？グループレッスンは安いのですが、ミオンのレベルよりかなり低いみたいで。でもミオンの才能があるなら、伸ばしてやりたいんです。だから、そのために私、なんとかしてあげたいって。彼女の声には、母としての強い気持ちがこもっていた。詳しく話を聞くと、コンテストレベルになると、グループレッスンでは足らず、個人レッスンが必要らしい。ミオンは家に帰ってもキーボードにヘッドホンをつけて練習し続けているが、個人レッスン受けている子たちには、全く歯が立たないらしい。そのために嫁子は、夜勤をしてお金を稼ごうとしているようだ。ママ、もういいよ。ごめん。私、普通のグループレッスンで頑張る。ママが倒れちゃうのなんて嫌だよ。ミオン、でも。このままでは親子ともに倒れてしまうかもしれない。俺はなんとかできないか頭を巡らせる。米子さん、今日はもうゆっくり休んだ方がいいです。夜勤を少し減らせる方法を考えませんか？でも、米子さんが倒れたら、ミオンちゃんはピアノがもちろん、生活もできなくなってしまいますよ。そう、ですよね。何かいい方法はないだろうか。嫁子の夜勤を減らして、ミオンがピアノをしっかりと習える方法が、少し時間をいただけませんか？俺、何か方法を探してみます。でも、一輝さんにそこまで甘えられないです。いいんです。今のままだと嫁子さんもミオンちゃんも、辛い思いをしてしまうでしょう？俺、嫁子さんが手伝いに来てくれないと、仕事楽しくないんですよ。そう言って嫁子は驚いた顔をする。しまった、つい本音が漏れてしまったようだ。いや、とにかく、二人が元気だと俺も元気になるんです。ありがとう、一輝さん。ミオンの瞳にはうっすらと涙が滲んでいる。俺は意を決して動き出すことを心に決めた。とりあえず、米子さんは今日はしっかり寝てください。ミオンちゃんもママを休ませてあげよう。はい、本当にすみません。いろいろお世話になります。静かな部屋で二人を残し、俺は一度アパートを後にした。何かいい方法はないだろうか。夜勤を減らしても収入を確保できる手段。ミオンが個人レッスンを続けられる環境。そして、米子さんが倒れずに暮らせる余裕を作るには、俺は車を走らせながら考えていた。田んぼ作業だけでは十分な収入を補えない。ピアノを教えてくれる人を探す。それ、いいかも。それが解決すれば夜勤する必要ないよな。ルルのことが頭に浮かぶ。音大を出ているという話もある。もしかすると何か助けてくれるかもしれない。よし、とにかく行動しよう。このままじゃ見ていられない。目の前で苦しむ親子を放っておけない性分。それは亡き祖母が教えてくれた生き方でもある。何としてでも力になってやりたい。俺はそう心に誓い、車のハンドルを強く握った。会社の昼休み、俺は携帯を握りしめながら、どこか落ち着かない気分でデスクを離れた。ルルに連絡を取るため、マルシェの担当者から彼女の連絡先を教わったのだ。
米子さんが過労で倒れる原因は夜勤があるから。じゃあそれは何のために？ミオンの個人レッスンの費用のためだ。そんな時、ふと浮かんだのがルルさんの存在だ。音大卒と聞いていたから、もしかすれば教えてもらえるかもしれない。電話、つながるかな？意を決して発信ボタンを押すと、コール音の後に聞き覚えのある明るい声が聞こえた。もしもし、どちら様？すみません、一致です。いつもマルシェでお米を買っていただいてる。あらまあ一致ちゃん、急にどうしたの？実は、お願いしたいことがあって、ミオンちゃんのピアノを個人レッスンしていただけないかと思って、少し間があって、受話器の向こうで彼女が考えている気配がする。個人レッスン？確かに音大は出たけど、プロじゃないのよ。それでも大丈夫です。ミオンちゃんは音楽が好きで、上達したいんです。ただ、マンツーマンだと月謝が高いみたいで。それで私に白羽の矢が立ったわけね。はい。どうか力を貸してもらえませんか？例えば、お米を特別割引もできますし。へえ、私、一枚が大好物だからね。正直お米代で高いのよね。そうですよね。なので。無料、でどう？え？そうね、1年間一致ちゃんのお米を食べ放題で手を打つわ。1年間分か、ルルさんかなり食べるから、利益はかなり減る。ただ、まあお米は趣味みたいなものだしな。米子とミオンのためになるなら、いっか。わかりました。じゃあ、それで行きましょう。さすがは一致ちゃん。話がわかる男ね。それに誰かに教えるっていうのも、悪くないわ。じゃあ、いいんですね。助かります。少し興奮気味にお礼を言うと、ルルさんはクスッと笑った。ただし、ちゃんと教えるからにはそれなりの覚悟はしてね。本気でやると厳しいわよ。はい、それでも大歓迎です。ミオンちゃんも本気ですし。仕方ないわね。私の部屋にピアノはあるし。正式に決まったら連絡ちょうだい。ありがとうございます。改めて日程を相談させてください。こうして電話を切ると、胸の奥に温かいものが広がった。数日後、休みの日に米子さんとミオンをファミレスへ誘った。ひとまず落ち着いて話せる場所がいいと思ったのだ。テーブルに着くと、ミオンは少し緊張した様子で俺の顔を見ている。一致さん、何かあったんですか？もしかしてピアノのことで。俺はメニューを開きつつうなずいた。実は、ルルさんに個人レッスンをお願いしました。レッスン料はお米払いで快諾してくれたんです。お米で、そんなのありなんですか？ルルさん、うちのお米をすごく気に入ってるんですよ。のでお金じゃなくても OK と言ってくれてこれで月謝の負担はゼロになります。本当に、じゃあ、ママの夜勤は？夜勤を減らしても大丈夫になる？そんなことが。二人が目を見合わせる。俺はさらに続けた。夜勤を無理に増やす必要はなくなります。今まで負担だった月謝分はお米で補えるはずですし。まあ、それで米での利益は少なくなるが、心配するだろうから黙っておこう。米子は目を潤ませながら小さく息をついた。そんな奇跡のような話があるなんて、本当にいいんですか？もちろん。これで米子さんも少し楽になるはずです。やった、私、もっといっぱい練習する。ありがとう、一致さん、大好き。そう言ってミオンは俺に抱きついてきた。ははは、頑張ってね。きっとこういう子が才能があるって言うんだと思う。ママもこれで倒れなくて済むよ。米子もミオンの嬉しそうな様子を見て優しく微笑む。一致さん、本当にありがとうございました。そう言って米子は俺に深く頭を下げた。いや、
俺は別に、あはは。なんだか気恥ずかしくなって、メニューに顔を隠した。翌週、いよいよルルさんの自宅で初めてのレッスンが始まる。俺も今日は見学に参加することにする。ルルが住むマンションの一室。扉を開けると、そこにはグランドピアノが鎮座している。すごい、こんな綺麗なピアノ、初めて見た。ふふ、気に入った？あたしの宝物よ。早速座ってみなさい。はい、お願いします。ミオンは緊張しつつも椅子に腰掛け、鍵盤に手を置いた。軽くスケールを弾くと、部屋に綺麗な音が響く。弾きやすそう、よかったね、ミオン。じゃあ最初にあなたの力を確かめたいわ。好きな曲を一曲弾いてみて。はい、失礼します。指先は少し震えているが、それでも彼女は丁寧に旋律を紡ぐ。途中でミスタッチもあるが、伸びやかな音色には可能性が感じられた。なるほどね、基礎はそこそこ身についてるわ。ただ、テンポ感と指の独立が弱い。はい、もっと練習したいです。よろしい。じゃあ今日からスパルタよ。いい？はい、よろしくお願いします。そのままレッスンが始まると、ルルは想像以上の熱量で指導を続ける。音色の微妙な強弱、リズムの正確性、手首の使い方、どれも厳しく指摘していく。なんだかすごい迫力ですね。でもミオンちゃん、頑張ってついていこうとしてますよ。二人で小声で見守っていると、ミオンは泣き言を言うどころか、楽しそうに何度も同じフレーズを弾き直していた。やがてレッスンが一段落すると、ルルは額の汗を拭きながら軽く息をついた。ひとまずこれくらいかな。ミオンちゃん、よく頑張ったわね。ありがとう、ございます。大丈夫？すごい練習量だったわよ。平気、私、絶対上手くなりたいから。目を輝かせる娘の様子に、米子さんは感極まってそっと涙を拭う。そんな二人の姿を見て、ルルは照れたように目をそらす。私はお米がもらえれば満足よ。いっちちゃん。ちゃんと用意してるわよね？もちろんです。今、車に積んでありますから。後で運んできますね。なら OK。この子の成長が楽しみだわ。ありがとうございます。これからもよろしくお願いします。一度レッスンが終わり、ミオンは合間にノートへ反省点を書き込んでいる。米子はそんな娘の肩にそっと手を置いて微笑んだ。ミオンちゃんは課題をノートにまとめてから復習ね。わかりました。じゃあ米子さん、近くのカフェでも行きます？そうですね。練習の邪魔になっちゃいますし。じゃあ、準備ができたら復習始めましょうか。ミオン、頑張って。ありがとう。こうしてルル宅を後にし、米子と二人でエレベーターに乗る。少し歩くと小さなケーキ屋を併設したカフェを見つけた。米子さん、甘いもの好きですよね？はい、最近あまり食べてませんが。じゃあ、久しぶりに食べましょうよ。そうですね、じゃあちょっとだけ。二人で席に着き、俺はケーキセットを注文する。店内はこじんまりとした雰囲気で居心地がいい。なんだか不思議な気分、今まではずっと働いてばかりで。こんなゆっくりする時間は夢みたいです。しっかり休まないと、体も心も壊れてしまいますよ。はい、イッチさんのおかげです。本当にありがとうございます。俺は照れくさくて、グラスの水を一口飲んだ。米子さんがほっと息をつく横顔が、なんとなく愛おしく見える。どうですか？今の仕事量で生活は大丈夫ですか？夜勤を辞めても、日勤を少し増やしてますし。イッチさんの田んぼのお手伝いもあるので、大丈夫です。もし足りなかったら俺に言ってくださいね。
うちの仕事は増やせますからね。ありがとうございます。ほんと甘えてばかりで。いつかドカッと恩返ししたいです。そう言って彼女は笑った。はい、楽しみにしてますね。ケーキが届き、米子はフォークで一口すくうと、目を丸くした。美味しい、こんな贅沢、久しぶりかも。よかった。実は俺、甘いものには目がなくて。ここのファンなんです。ふふ、一輝さんもお菓子好きなんですね。微笑み合いながら、俺は少し緊張しながら米子さんの瞳を見つめた。目が合うと二人で笑い合うと、心が温かくなるんだ。ここまで色々助けてもらって、うまく言えないけど。支えてくれて本当に感謝してます。大変なことがあっても、挑戦している米子さんと、みおんちゃんはすごいと思いますよ。俺はただのサポート役です。でも、あなたがいなかったら、私たちどうなってたかわからない。その言葉に胸が熱くなる。俺は照れ隠しにケーキを頬張り、彼女と目を合わせた。これからも何かあったら声かけてくださいね。はい、ありがとうございます。少しだけ照れたように笑う米子さんと、向き合うこの時間が、俺にとって大切なひとときに感じられた。こうして俺たちはカフェを出て、再びルルのマンションへ戻る。エレベーターを降りると、ミオンとルルがちょうど廊下に立っていた。おかえり、復習レッスンしっかりやったよ。ふふ。おとなしくメモしてて偉かったわ。次回はもう少し、実践的な練習を増やすわよ。ありがとうございます。早く次のレッスンしたい。その息よ。じゃあ一輝ちゃん。例の物はよろしくね。車に積んでます。すぐお持ちします。こうして本格的なレッスンが始まった。お米払いという特殊な形だが、双方にとってウィンウィンだ。米子は夜勤を辞め、ようやく心身を休めながら、日勤と田んぼ作業でやりくりできるようになった。ミオンも厳しいレッスンに奮闘しているが、絶対に上手くなる。と毎日目を輝かせている。俺はその姿を見守りながら、少しだけ米子さんとの距離が縮まったことを感じていた。人と人が支え合うことでこんなにも世界が変わるのか。これから先、どんな出来事が待っているのかはわからない。それでも、今はこの幸せな時間をしっかりと味わいたいと思った。秋の澄んだ空気が感じられる日。いよいよ、ミオンが挑戦するピアノコンテストの当日がやってきた。会場は地元のホールで、多くの子供たちが緊張した面持ちで順番を待っている。ミオンちゃん、準備はいい？リラックスしてね。はい、でも、少しドキドキしてます。ママも手が震えるわ。でも、どんな結果でも応援してる。大丈夫。君なら自分の音を出せるよ。ミオンはみんなの声を力にして、舞台袖へ向かう。ホール内は静まり返り、先に演奏を終えた子が緊張から解放されてほっとしている。やがてミオンの名前が呼ばれると、彼女は意を決してピアノの前に座った。スポットライトを浴びる鍵盤にそっと手を置き、深呼吸をする。ルルが小さくうなずくのが見えたのか。ミオンは決意を込めて一音目を鳴らし始めた。最初のフレーズは優しく穏やかに、だが徐々に力強く感情がこもる。ルルが教えてきたテクニックと、ミオン自身の表現力が融合し、聞く者の胸を打つ。すごい、こんなにも堂々としてる。米子も息を飲むように見守っている。ああ、頑張ったわね、ミオン。曲の最後は切なさと希望が、混ざり合うような和音で締めくくられ、客席から温かい拍手が湧き上がる。ミオンは一礼して、足早に舞台袖へ戻ってきた。ブラボー、よくやったわ、ミオンちゃん。はあ、最後、少しミスしちゃったかも。ミスなんて感じなかったよ。すごく良かった。
とても素敵だった。ママ感動しちゃった。しばらくして、他の出場者の演奏が続く。そしていよいよ結果発表。緊張の中、審査員がマイクを握る。今回の優勝はエントリーナンバー17番。そして特別賞として、18番ミオンさんを表彰します。特別賞、私が？歓声と拍手が響き、ステージで呼ばれた彼女は目を見開いている。すごい、特別賞だって、ミオン、あんたやったよ。おめでとう、努力がちゃんと実を結んだんだ。これは素晴らしいわ。悔しさもあるかもだけど、何よりも誇りに思いなさい。ミオンの目には感動の涙が浮かんでいた。壇上で表彰状を受け取る姿は、どこか誇らしげでもあり、まだ信じられないようでもある。ありがとうございます。これからも頑張ります。ステージから降りると、みんなでミオンに抱きつく勢いで祝福した。拍手と笑顔に包まれ、家族のような温かい輪が出来上がる。夜、その日の打ち上げを兼ねて小さなレストランに集まった後、米子と俺は二人きりになる。ミオンはルルに連れられて先に車で待っている。店先の浴